に言っちゃったふりなんだけどそうだね。はい、ということで、ゆうちゃん次のライブのやつお願いしますはい、次のライブは明日12時22分から名古屋レニーさんでアナフェス名古屋に出演させていただきます。ぜひ遊びに来てください。待ってます。レンゲちゃん。はい、そして9月29日ジバホールさんにて私天理レンゲの卒業公演があります。あともうね2週間ぐらいになっちゃったので、ぜひねみんなこの日開けてきていただけると嬉しいです。お願いします。お願いします。はい、そしてこの後終演後に特典があります。新規さん席1名無料なので、よかったら初めて見てよって人も遊びに来てください。今日はたくさん盛り上がってくれてすごく嬉しかったです。それでは以上、私たちパルサークライマックスでした。ありがとう